เหมาะ
2本目いっちゃってもいいんですか？いっちゃいますよ。乾杯。にありでも早起き失敗やっぱり寝坊ハイキング中失敗変更ゆっくりドライブでホテルへ行こう君はスタバ行きたいでもまだ改善前二人一緒ならセブンカフェでもスタバ気分俺はコーヒー君はサンドイッチ二人だけの時間贅沢に感じる長旅でも君となら贅沢時間